ダンスに音楽性を与える方法とリズムの表現、ランニングマンで解説いたします。田中正幸です。今回の動画ではこの2本の動画の方法を使い解説いたします。デモの動画をご用意いたしましたので分かりやすいはずです。最初にダンスに音楽性を与える3つの方法でご紹介いたしました。音の取り方3選、音に乗る、間を作る、不規則に表現する、この表現方法をランニングマンというステップでまとめました。動画をご覧になってみてください。どうぞ。いかがでしたか。音の取り方3選を使ってランニングマンで表現してみました。違う動きやステップで表現していただいても大丈夫です。動きの表現の幅を広げてみてください。次はリズムの表現3選をご紹介いたします。シングルリズム、ダブルリズム、 SSD、 こちらもランニングマンでまとめてみましたので動画をご覧になってみてください。どうぞ。いかがでしたか。リズムの表現3選をランニングマンで動いてみました。こちらの表現方法も皆さんのお好きなステップでお試しください。最後に音の取り方3選とリズムの表現3選を使ってランニングマンベースで全て踊っております。こちらの動画もご用意してありますのでご覧になってみてください。どうぞ。いかがだったでしょうか。音の取り方3選とリズムの表現3選を使いランニングマンというステップでシンプルに表現いたしました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。